ですか？すいません。ちょっとお隣でしょうか。
左手手前はね、信州サーモンのコンフィとヤングリーフ。すごい。これね、信州サーモンを50度の低温で30分焼いてあります。低温調理。とろっとした食感になります。手前にね、塩麹を添えてあります。ちょっと白っぽいのね。塩麹をつけて召し上がっていただきます。その右隣は地物野菜を中心にしたものです。ピクルス、酢漬けにしたもの、湯がいたもの、バターでソテーしたものなどを盛り合わせてあります。野菜の下に引いてあるね、茶色い斜めの線、茶色い線。これがね、オニオンのバルサミコ酢。すりおろした玉ねぎ。これをね、バルサミコ酢で煮詰めてソースにしています。牛乳豆腐。これは牛乳と生クリーム。これをくず粉で茶巾に絞って固めて柚子味噌にしています。うちの駅にあった。あ、そうですね。今ちょうど最盛期。美味しい。道の駅にも目指しますので。そう、アワビだけ。リンゴこの近くのリンゴですか。信州信州リンゴは。はい、あと水を。リンゴ？いい感じですか。16分前ですよ。すごい。彩りでトマト万能ネギ添えてあります。これね、暑いですからね、そのカップにね、木のスプーン入ってます。牛切れと冬瓜のお酢切りです。大岩菜と春菊のジェノバー風ソースね。下のね、緑色のソース、緑にします。緑、それ紫。紫。はい、そうです。これ緑。緑そうですね。これがジェノバー風ソース。これはね、バジルで作るんですが、これはね、春菊で作って和風に仕立ててあります。そして大岩菜、パン粉をつけておいて焼いて。あ、そうな岩菜を観こ光で。れがね、ミニキャロット、人参、竹串を刺して彩りでルッコラを添えてあります。その上はね、これヤングコーンを入れてあります。そしてクリームチーズ味噌ありますのでね、クリームチーズ味噌をつけて召し上がってください。